はい、皆さんこんにちは、ワンダリングフィッシュです。では今回はステラリスガンダムモッド続きをプレイしていきたいと思います。もうここのところずっと苦しんでいるのがエネルギー通貨、まあ、このステラリスの世界でいうところのお金が、慢性的に不足しつつあるというところで、まあ、その財政の立て直しをしていかなきゃいけないんですけど、どうもステラリス見ているとですね、やっぱりこの財政難には誰しもが苦しむところになるのみたいなので、もうこの財政難とは、まあ、付き合いながらですね、多勢力に負けないような、艦隊、これを作っていく必要があるかなというふうに思っています。では早速時間を進めて続きをプレイしていきましょう。まあ、なんといってもですね、今主力艦隊は第一遠征艦隊と第三遠征艦隊、まあ、これそれぞれ第1、第3それぞれの艦隊なんですけど、ここにはホワイトベースが入っていて、これがまあ主力になっているというのが今の地球連邦軍の艦隊戦力になっています。なので残っている第2、第4この両艦隊にもホワイトベースを配備構成していく必要があるかなというふうに思っています。あとはですね、慢性的に戦闘が起きる財布、ここには、まあ安定してというか常時というかできるだけ艦隊を置いておきたいので、今ね、傷ついた艦隊を直すために母港に戻りつつあるというところなんですけど、これ、すぐにも財布に取って返す必要があるかなというふうに思っています。では時間を進めていきましょう。まあ、お金がいっぱい取れるところを中心に、勢力を広げていく必要があるので、まあ、次進んでいくとしたらですね、今画面の上部に11プラス2って出ているここですね、この影響力が60たまらないと、まあ、前線を広げられない、領土を広げられないというのがあるので、次60たまったらどこに進出していくかっていうのをちょっと見ておきましょうか。次60溜まったらどこに行くかというと、一番欲しいのはこのヘンセドン、ここ5取れますね。ただヘンセドンに行くには敵対艦隊異星人の船がここで戦闘に陥る可能性があるので、わざわざここに行きたくはないですよね。となるとパーラギ、マーローブ、パゴル、この辺りの2ずつを回収していくか、で最終的にできればこのヤミザ、ニザトーロームの3、5、このあたりの回収かなというふうに思ってます。あとは鉱物資源に多少余裕があるので、第2勢力というかね、他国と通貨をもらうために取引をするというのも一つの手かなというふうに思っています。ちょっと一旦時間を止めましょう。第一遠征艦隊ですね。第一遠征艦隊が地球圏に戻ってきて、この艦隊が完全に回復したと言っていいのかな。なので、これを財布に一旦派遣しましょう。艦隊を動かすとね、その分お金がかかるんで。で、あとは造船所で、そうだな、サラミス級、これを作っていくのがいいのか、やっぱりホワイトベース2番艦、これと同じ戦力相当のものを用意しておきたいよね。となるともう少しだけ鉱物資源がたまるのを待ちましょう。ちょっと時間の進みを早くしましょう。建設完了したで。
ドガーラッシュで建設が終わったという話なので、次通貨が取れやすいであろう場所にちょっと進めておきますか。デイバックス、ここに移動だけさせておきましょう。で、修理が完了した艦隊がいるので、まずは第三遠征艦隊ですね。この第三遠征艦隊を、まあ最近やっぱり戦闘が多いアトミ、この近辺に派遣しておきましょう。オスカーンとかでね、敵艦隊と遭遇していることがあるので、オスカーンに第三遠征艦隊を出して、第2、第4の遠征艦隊のうち第2遠征艦隊、これはまあ何が起きるかわからないので、一旦ですねターバンあたりまで移動させておきます。で、一番戦力の乏しいこの第4遠征艦隊に関しては、戦力の増強が終わるまでは地球圏にとどまらせましょう。鉱物資源が今画面の上部にプラス47、これ47ずつ増えていくっていうことなので、これをもう少し増やしていきたいというのと、通貨が今プラス1ですけど、これ艦隊動かしたり何かあるたびにどんどん減っていくので、これもプラス1どころではなく今のうちにどんどんアップしていきたいですね。となるとやっぱり優先的に進めていくのはそういうところになるかなと思います。研究完了。宇宙軍の供与量プラス30、まあ、これはね正直微妙なところかなと思うんですが、リーダーの寿命はプラス10か、これ欲しいけどな。あとはタイルの除去、生態研究所、これも欲しいけど、あとはテラフォーミング、資源の開発が可能になるのか、惑星をテラフォームすることができる。まあ、ここはでもリーダーの寿命プラス10年だな。リーダーの寿命結構きついからね、リーダーが一人死ぬと。その分お金がかかるんですよね、新たに人を雇い入れるのに。それだけでお金がかかっちゃうので、そしたら建設船2隻余っちゃってるので、どうする、これをどっかうまいこと消化していってあげたいので、まあバランスよく取れるんだったらこのイブシンエリダー、ここはバランスよく全ての資源が取れそうなので、ここに一つは移動しておきましょう。で、調査船、これここで眠らせといてもしょうがないので星系を調査させます。2200ほど、ホワイトベースの2番艦級と同スペックのものを作るには鉱物支援が必要になるので、まずはそこまで我慢ですね。で、敵艦隊が現れた場合には即応、すぐに反応できるようにしましょう。特に海賊船が邪魔くさいんですよね。まあ、入植を行うというのも手だとは思うんですけどね。入植が可能なところっていうと財布、あとは10弁とか、このあたり、あとはダラースキャド、海洋型惑星、どこに入植するのがいいのかっていうとこなんですよね、コロニー船を出すんであれば。
であれば、例えばそうだな、シリウスの他にもし作るんであれば、まあ割と地球圏から近いこのジュノーベンとかがいいかもしれないですね。ジュノーベンはでもこうやって見ると結構苦労しそうだな。海洋型惑星というと熱帯型惑星の方がまだ良さそうだな。プロシオンにちょっと入植する準備を始めますか。じゃあ地球圏で。See a visual representation of the spaceport tab is where we view orbiting fleets and build new civilian ships. Military ships can only be constructed. そろそろタイミング的には敵艦隊が出てきてもおかしくない、そういう時期にかかってきているので、即応できるように準備を万全に整えましょう。まあ艦隊の船体位置も重要なんですけど、艦隊が装備している武装、これもできるだけテクノロジーリフレッシュをかけていかないと、敵のシールドを破れないとか、そもそも敵にダメージを与えられないとか、そういったことになりかねないので、単純な戦隊値以外にも武装にも気を配っていきたいんですが、現状その余裕がないのでね。政権調査完了したで。よし、政権の調査が完了したので調査船を戻しましょう。あとは60溜まったら、このイプシンロンエリダにて、前線基地を築いちゃいましょうか。そろそろ60たまりますね。そしたらここに宇宙基地全焼地、これを築いていきましょう。でコロニー船がまだ完成していないんですが、コロニー船が完成したらこのプロシオン、ここに入植を行っていきます。
コロニー戦がもう少しですね、もう8割型完成してるので完成は間近と見て良さそうです。いやでもここに来て本当に敵艦が出てこないというのはありがたいな。エネルギー通貨がだいぶ節約できてますよね。まあ本当にエネルギー通貨の量が取れるところ、まあ、この辺りは本当にまだ取り合いになっているところではあると思うんで、ここにねしっかりいち早く進出をかけていきたいところではあるんですけど。建設完了したで。コロニー船が建設完了しましたね。そしたらもう早速移動させて入植を行いましょう。まあ、コロニー船運用したことによって一気にマイナス幅がでかくなりましたね。まあ、中長期的な目線で見ていくしかないかな、ここは。まあ、どこの国にもまだ属していない、ここの緩衝地をいかに、確保できるかだと思うので、まずは、地球圏にとどまっている第四遠征艦隊を増強したら、モルシーに艦隊を派遣しましょう。いや、通貨がやばいことになってるな、本当に。なんとか通貨をプラスに戻したいけど。デバックスに進出してみる？危険覚悟で。何が起きるかわからないですけどね。それか安全策のパーラギ、マーロブ、バゴルの線をたどるか。あるいはモルシー、ここ占領できればしてしまって、ヘンセドンですね。ヘンセドン。いや、このヘンセドン、リーグ、ベータキュエリー、このあたり取ると、一気に10以上のエネルギー通貨、これ、獲得できるんで、こっち目指すべきだよな、目指すんだったら。まあ、いずれにしても艦隊、第4遠征艦隊の増強、これが先ですね。で、ちょっと早め早めに反卓いや、クタクノル公国と更新しよう。で、貿易協定、これを提案して鉱物を一括でちょっとね、その艦隊を作るのが遅くなってしまう可能性はあるんですが、100送って100もらいましょう、お金を。今はそっちの方が求められていることだと思うので、
さあ結果を見ていきます。失敗したか。まあしょうがないな。となるとやっぱり半択ぐらいしか我々と一緒に協定を結んではくれないんだな。誰かが死んだな。しかもこのタイミングで誰が死んだ。科学者が死んだか。科学者が死んでも調査船だったらまあいいか。今失いたくないんでエネルギー通貨をね。研究がストップするような、あの研究者が死んでしまうときついんですけどね。そしたら半択と交渉を行いましょう。結局半択ぐらいしか我々とうまいこと付き合ってくれないということが明確になりましたからね、今ので。ここも失敗か。これはきついな。まあおそらくハンタクが落ちないのはハンタクもエネルギー通貨が不足してきてるんでしょうね。エネルギー通貨の獲得が急務だな。そうなるとまあ、選挙はちょっと無視せざるを得ないな。入職可能なところを探しましょう。どこだ？ここだな。入職をじゃあさせていきます。なんとか入植が完了してくれればというところかな。エネルギー通貨をガリガリ作っていきたいんですけど、エネルギー通貨を得るために必要な施設も建てていく必要がありそうですね。ここで今新しく艦隊を作、ホワイトベース級を作るとお金がすっからかんになっちゃいますね。ちょっとこれは今は貯めざるを得ないかな。とりあえずデバックス、ここに入植しちゃおう。一刻も早く。それがもう本当に急務ですね、今の。ちなみに全然違う話をまたいきなり唐突もなく、していくんですけど、今僕の使っているパソコン、メインで使ってるのが iMac なんですけど、ちょっとね動画の処理とかがもう結構きついんですよね。でサブで使っているのが
Mac mini なんですけど、 Mac mini だと 4K の動画はもうちょっと扱えないと、辛すぎて。でさらにサブのサブで使ってる MacBook Pro、 これも 4K 動画はちょっと扱えないので、新しく iMac を新調しようかなと思ってるんですけど、そこで検討したのが iMac Pro。 これ黒い iMac なんですけど、めちゃくちゃか外観かっこいいんですよ。ただ値段が50万、ちょっとね、さすがに50万は手が出ないですね。欲しくて欲しくてたまらないっていうものでもないので、本当だったらね、 iMac とかも一気にぶっ飛んで買っちゃった方が長く使えてコスパは逆に良かったりするのかもしれないんですけど、そのあたりも含めてちょっとね、 iMac Pro 使ってる方いらっしゃれば、 iMac Pro ってこんなにいいよとか、いやー言うほどだよとか、そういうのちょっと教えてほしいなと思ってるんですけど、結局今の iMac 3年ぐらい使ってるんですけど、ちょっともう性能的に、当時は最新で買ったはずなんですけど、もう今結構キツキツだと、まあ、3年半ぐらいで買い替えるんであれば、 iMac Pro だったら6年使えるよとかって話になってくると、例えば iMac を2世代分買うのと同じぐらいの金額になるんで、だったらその移行したりバックアップから戻したりとかっていう手間を考えると、全然 iMac Pro 買っちゃった方が楽だよねとかっていうことになるんじゃないかなと思ってるんですね。なんでちょっとね、そのあたり検討を今後していきたいなと思ってるんですけど、さてデバックス、ここに艦隊を進出させるので、第3遠征艦隊をデバックスに進出させましょう。オスカーン近辺がちょっと危ないかなと思うんですけどね。まあ割と地球圏から、まあ、近くはないか、ただデバックスからオスカーンだったらすぐに戻れるといえば戻れるので、でデバックス、あとはヘンセドン、この辺りに進出をしたいんですけど、ヘンセドンに行くと、このモルシー、何もないモルシーで微妙なことになるんだな。そうなると調査船、一旦これモルシーの調査を行おう。でモルシーの調査を行うにはリーダーの任命が必要だという話だな。で今確かにリーダーの数減ってるな、結構みんな死んじゃって。しょうがない。ちょっと使っちゃいますけど、ここは我慢しましょうか。いやーお金が一気に減るな。ちょっとお金をなんとかして獲得しないとまずいことになりますね、本当に。この後はモルシー、ヘンセドン。モルシーがもし美味しい土地だったら、モルシーで、まあ、ある程度通貨を得ちゃいたいなというところになりますしね。ちなみにここの入植状況はというと、まだまだだな。だいぶ時間はかかりそうな気配があるので、まあ新しく惑星に入植したと、あ、画面の右でも出てますね、だいたい4分の1ぐらいが終わったかなというところですね。問題はデバックス、モルシー、ヘンセドン、このあたりですね。ヘンセドン、あとはこの スコーロームも美味しいっちゃ美味しいよな。誰かが死んだ、誰か死んだ、
89歳で死んだが第3編成艦隊、だいぶ長生きはしてくれたな89歳って考えると。89歳で艦隊の司令長官を務めてたってすごいですよね。銀河遊伝説のアレクサンドル・ビュコク、彼が何歳だったんだろうな。でも70代とかだと思うんですよね。宇宙艦隊の司令長官が90歳近い89歳だっていうのはすごいな。ミシーのこのでも鉱物資源8も美味しいよな。モルシー、ヘンセドン、ウィシー、プーン、最大ノーブ、このあたりを一気に自国に組み込めれば少なくても鉱物資源は困らなそうですね。問題は通貨だけどね。なんでプライム、この新しく入植したところには優先的に通貨を生み出す施設を建てていって、そこでお金を一気に作り出しましょう。でちょっとまたくどいよって言われそうですけど、ハンタクに再び更新を送って貿易協定を提案しよう。どうしてもエネルギー通貨が欲しいんだと、エネルギー通貨を分けてくれという話をしましょう。300やるから200くれと。これでどう？これには応じてくれたね。これで一旦400近くまで回復しました。まあこれでこの作戦でしのいでいくしかないな。ハンタクには鉱物資源をひたすらに送り続けよう。建設完了したで。ヘンセドンも悪くないし、モルシーだな。そうなるとやっぱりモルシー。ちょっとモルシーに敵艦隊がいるんであれば、モルシーをちょっと叩きましょう。さあホワイトベース発進というところですね。第3遠征艦隊は艦隊の司令長官がいない状態になっちゃいましたけど、いやあっけなく撃破したな。これはありがたい。そうするとこのモルシーの調査が可能になりますね。うわ、このアグルシレズめちゃくちゃ美味しいぞ、これ。いやー、ここもヘンセドン行って、ウィシー方面ではなくて、ベータキュエリー行って、このアグルシレズ、こっちに行くルートが正解だな。あとはモルシーがどれだけ美味しいかというのを確認しましょう。モルシー、モルシーが美味しければね、モルシーに積極的に進出していきたいですし、はい、ではちょっとね時間がいい時間になりましたので、一旦じゃあここで時間を止めて、今度はモルシー、このあたり開発を進めていきたいというふうに思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。
ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。